らいいですよ。こんなもんですよ、焼きそばに入ってるなんて。16ってでもあるんですよね。そういうのはちょっとそうですけど。ここね。イオンは一回入ったんですよ。はい。ないですよ。はい。大丈夫です。もういいです。いいから。